金属ホテイソンです。よろしくお願いします。おう、どうしたんだ？毎日大変やん。お、仕事の話か？悩みだったらぜひ教えてくれ。坊主である俺は、髪を生やすためにさ、おう、育毛剤を浴びるほどかけてさ、あれあれ？キャラを守るためにさ、全部バリカンで剃るの。いや、ハゲの頭皮のぬか喜び、どうした？キャラに迷っているのか？やっぱり俺ら芸人はさ、自分たちをリニューアルしていかなあかんやん。それは、そうだな。既存のキャラクターだけだと秋っぽいリスナーはすぐ離れるし、お可及的速やかに我々はチェンジしてリフレッシュしていくことが必要だと思うねんな。いや、英会話教室に最近通い出した男。とにかく俺はこれから髪を生やしていこうと思うよな。トム・ブラウンの布川くんくらい。ダメだ。それでは金属バットの毛量がすごいことになってしまうぞ。何か他に趣味や個性はないのか？俺にあるのは目がパッチリしてることくらいやからな。いいことだが弱いな。やっぱり弱いよな。今言ってるまつげパーマの店変えようかな。まつげパーマ？あれ言ってなかったっけ？俺、まつげパーマ通ってんねん。あと、エクステもやってるからさ。いや、美容系港区男子。でも喋ってたらなんか全て上手くなる気がしてきたわ。なぜだ、どうした？俺、最近マスカラつけてますから。どうもありがとうございました。